やだというわけで来週の23日日曜日はオンリーアップの生放送だ。今めっちゃ流行ってるやつだよな。27展開に期待したわね。そんな中、このマリメでもオンリーアップのコースがあるみたいだから。おお、面白そうじゃねえか。あんたの苦しむ姿が見れるのは楽しみね。いや、僕は一発クリアしちゃうからね。さすがにそれはない。クリア率 1.88% だからそんなに苦戦しないとは思うけど。さてやっていこう。これってただ登っていくタイプのコースよね。オンリーアップっていうぐらいだからそうだよな。敵は普通にいるみたい。てはぁ、あんた何やってんのよ。今のは変な壁キックが入って。ったく、一発クリアがなんだっけか。ごめん、今のは脳幹ってことで。いや、ダサいこと言ってんじゃないわよ。もうちょっと男らしくだな。もうわかったよ。このノコノコは足場にしよう。よし、まずはこんな感じか。思ったよりも簡単そうじゃない。んまあ、いきなりやられてるやつもいるんだがな。おい、マリサ、それ以上言うなって。今度は鶴にブランコクレーンか。ドクロリフトは早いけど、早めジャンプしちゃえば楽勝だね。さあ、裏エリア。お、落ちるリフトか。ん、どうやらここは一発勝負みたいね。で、ちょっと難易度上がってきてない。一方通行の壁キック。ん、まあ細かくいけば特に問題はないか。で、いろんなギミック盛りだくさんね。さあ、ここはスピンなんて聞いてないんですけど。おお、すげえ、どこまで落ちるんだ。マリちゃんめっちゃ嬉しそう。いや、再確まで行ってるし。く、生放送でもやりそうで怖いわ。大丈夫よ、ポコニャン、みんな期待してるんだぜ。お、急に優しい言葉。お前が落っこちることにな。全然でっかい、全然優しくなかったわ。あの、ポコニャン、ナチュラルにやられるのはやめてくれないか。そう、あそこ届くと思ったんだけど。横着するからそういうことになるんだぞ。さあ、ここはブランコクレーンで。んー、これはなかなかポコニャンな配置。いやらしいって意味だぜ。この丸丸は一気にいっちゃおう。てかこれ、ピンクコインも一緒に集めなきゃダメなのかしら。んー、まあ取れそうだったら取っていくよ。そもそもこれ、丸丸じゃなくてオンブロックの上から行った方が安全だったかも。んー、まあ突破できたからいいじゃない。ちょ、この竜巻もなかなか厄介だが、今となっては簡単に乗りこなせるさ。そういえばあんた昔めちゃめちゃ苦手だったわよね。何回泣かされてきたか。いや、別に泣いてないから。強がらなくてもいいのよ。いや、ほんとだってば。それより、この辺りはかなり順調に来れてるな。そりゃこんだけマリメをやってきてるからね。流れに乗れたら一気にウォールまで行けちゃうかも。はいはい、すぐ調子に乗る。あれ、もうピンクコインが集まったじゃない。思ったよりも簡単な場所にあったね。てか、何気にこれヤバい組み合わせだよな。ブランコクレーンに乗りっぱだと竜巻で外されちゃうもんね。じゃあ、しまったー。たく、慎重に行かないからだぜ。あー、またやらかしたー。え、ちょっとこれってどこまで落ちて。早くどこかに着地しねえと。ちょっと待って、わかってるんだけどどうすれば。だー、もうバカ野郎、こんなところまで落ちて。ここはですね、一歩一歩慎重に行くことで先に進めるってわけですよ。いや、ついに解説してくんなし。いや、まさかずっと上から落ちてきたつららにぶっ刺さるとは。って、これって鍵ドアに入る感じ。土管も気になったけど。で、これ別のルートから行けるのか。いや、ダイレクトゴールじゃないの。っていう、まさかのそういう感じ。普通に行ったらどうなるかも気になるね。ああ、さっきチラッとアスレチック要素が見えたもんな。あ、やっぱりこの土管から出てきたわね。トゲの配置がちょっと怖いけど。あ、ちょっと、いや、何スピンしてんだよ。ごめん、ブランコクレーンが見えてなくて。でも、ここを登っちゃえば。で、こっちもすぐにゴールだったな。いやー、久しぶりにこういうコースを遊んだね。めっちゃ楽しかったわ。まあ、マリメでは割とサクッといけたが、本家ではこんなにサクッといかないでしょうね。みんな、来週は絶対ライブを見に来てね。よろしくなんだぜ。たくさんの落下に期待してるわ。さて、ミンバともやっていこう。うへぇ。テレサが、これってもしかして全自動的な？とりあえず真下に落ちてみるか。いや、そのまま落下かい。
あ、この漢字全自動じゃなくて半自動？いやーそうか、これって右とは用心で行くのか。いやもう関係なしにゴリゴリ行っちゃおう。一応さっきちらっと羽が見えてたよな。よし、クラサイ飛べたら一気にゴールまで行けるんじゃない？みんなが他の人取るの早いな。ちょいと失礼。いやーちょっとあんたちのピオ。いや僕は羽を取らせてあげたんだよ。取らせたところで復帰できねえじゃねえか。さすがクズニャンね。よーし、これであとは空を飛ぶだけ。でも助走が。あ、ちょっとギリギリ飛べない。何やってんだし。てめえにゴールされてるじゃないの。これは完全にやらかした。結局半自動に逆らわない方が強かったのね。そしてなーんだよこの暗闇。ちょっとこれ間違い探している女子か。いやどんな女子よ。そういう感じではなさそうだが。よし、上から行けば怖くない。こういうのって大体。苦戦したからしか行けないのか。ちゃんとするにゃん対策されてたな。しょうがない。下から慎重に進むか。先が見えないのは厄介すぎるわね。で、ここは回避しなきゃダメ。いや、そのまま落っこちちゃったわよ。くそ、みんなやられる未来を見てたのに。って、キノピコがスターを取ったが。あれは罠と見た。いや、普通に取れてるわよ。お前がもうゴールなんだぜ。じゃあ、やったぞ、僕の勝ちだ。危な。今のは完全にラッキーだったわね。まあでも、一方通行を壁キックで行ったのはナイスだったな。ああいうところでもテクニックが生きてくるね。そしてバトコだからテクニックを磨きましょ。行くぜ。さあ始まりさ、ポコニャン選手はマリオです。さあどうやら上してみたいですが、ひたすら壁キックをしていく感じでしょうか。幸いポコニャン選手は3マスと4マスの壁キックは得意ですからね。結構差を開くことができたのではないでしょうか。このリードは大事にしたいですね。続きまして次はヒップドロップでブロックボディと。なるほど、これはヒップキャンセルができるかが鍵となってきます。ポコニャン選手どうやら気づいてるみたいですね。しっかりと先頭をキープできています。最後は雲を抜ければブロックを掘らなくてもよかったみたいですが、まあ些細なことでしょう。そして表エリアに戻ってきました。なるほど、次はトゲネットをかぶってブロックを掘りつつ登っていくと。壁キックを使いながら行くといいのですね。手を取り選手が若干のショートカットをしましたか。うわー、一気に差を縮めてきましたね。さあおそらくここがラストスパート。このままポコニャン選手逃げ切れるでしょうか。そう投げもなかなかスムーズにいけましたね。チャンプレンダーを使えばかなりスムーズに進めます。いやーちょっと突っかかりましたが、それでも貯金があるので抜かされることはなく、よーし、ポコニャン選手の逃げ切り勝利ですね。いやーこれはお見事でした。ふう、でも他の人の追い上げもすごかった。かなり詰められたもんね。ちょ、危ないコースだなこれ。オッケー、助走をつけられたのはデカすぎる。まずは先頭に出れたわね。でこれやばくね。ここは一旦待たなきゃか。え、ちょっとマリオが上から行ってるけど。ああ、それ強すぎじゃね。でも僕もなんと。いや、やられてるし。僕も上から行くか。さりげにキノピオで頭狩りしていく。あれ？でもマリオが。おお、やられてんじゃん。じゃあ、僕が先頭だね。今度はトゲネットに食らわないように。ちゃんと待つのが大事ね。さあ、この後は。え、ちょっとマリオ。ちょっと落ちでしょ、ポコニャンを踏んで先に。いや、今のは落下死する流れじゃんか。おお、でもノコノコが仕事してくれたな。オッケー、もうゴールじゃない。これは上から飛び越えるかブランコクレーンから行くか。さすがに上は危なそうだな。パックンの火のタイミングをずらしてから飛びたいわね。ここ。じゃあ完璧なジャンプ調整でいけたぞ。ふう、これでやられたら最悪だったが、一発でいけてよかったわ。それじゃあみんな、次の動画へ行ってらっしゃい。